した。今週も台風中継解説の田原と赤山で始めます。はい、現在台風はどこにいますか？南の方にあります。はい、おっと来た？来たか？来たか？あれまだ来ない。いつ来るんだ？いつ来るの？今でしょ。そうそう。来るの？今でしょ。まだ来ない。今度は読んでるのに。もう少々。全然来ない。やってらんねえ。おい、今日はちょっと飛んできてるぞ。ちょっと雨降ってきたから。雨が降ってきた。はい、こちらで終わります。